さっきニュースでもお伝えしましたが、白鳥が来ました。でこの白鳥どこから来てるのかというと、シベリアの北部から来てるんです。シベリアの北部が寒くなると日本に来るわけなんですが、具体的に言うと雪が積もって餌が取れなくなるとなんです。白い部分、これ昨日の積雪エリア、もうこんなに雪降り積もってるんです。去年よりもこの積雪エリア広いんですね。白鳥が今年の冬寒いぞと伝えてくれていたのかもしれません。さあ週末3連休、予報修正です。福テレソラネットです。ライブアズマの CM 流れてました。はい、もうすぐですね。天気気になるところですが、現段階では大きな崩れない。よかった。また来週詳しくお伝えしますけれどもね、はい、ただね、その前の週末3連休がちょっと予報修正になってしまってますので、そのあたりもお伝えしたいと思います。まずは季節の便りからいきましょうか。はい、ありがとうございます。今週末国内最大規模、これ川俣の方、そして、川俣以外の方も楽しみにしてるんじゃないでしょうか、はい、コスキンエンハポン中南米の音楽祭ですね。ここでね、楽しいお祭りなんだ、はい、そしてペペちゃん、熊だけじゃないんですね。コナン、今年は鹿が多く電気柵を飛び越えてしまうので農家にとっては被害が多いとのこと。これもね、昨日も熊でお伝えしましたけども、はい、やっぱり里山がちょっとね荒れてきているというところなので、やっぱり熊とか鹿と人間が近くなっちゃってるっていうのはあるんでしょうね。餌を求めて。南相馬市、例年なら家の前の池に白鳥がいるのですがということなんですが、はい、今日猪苗代に白鳥来たから、そうですよね、もしかしたら明日真似ですかちょっといまいちでしたね、ごめんなさい聞こえてくるかも。猪苗代に来てるんですが、南相馬にも来てもおかしくないと思います。もうすぐかも。カモじゃなくて白鳥ねそして、今日はこちらでございます、はい、寒かったって言わない北方 13.1 度朝、はい、そして本宮もちょっとパッとしませんでしたね。ただ多少は晴れ間はあったんですけれども、今日は全般にちょっと雲が多かったということになっております、はい、気温見てみましょうか。最高気温こちらです。これね、1ヶ月前にってどんな服装だか覚えてます？ 1ヶ月前暑くてもう半袖ですよ。なのに急に季節進みましたよね。このデータから分かりますよね。1ヶ月前の気温と比べてこれだけ下がってるということで、いや今年はね、これから秋が一気に深まるし、そしてすぐに冬がやってくる、寒い冬がやってくるという、そういう見立てになっております。さあその前に楽しめるのが紅葉情報ですけれども、今日福テレ紅葉情報のフリップを書いていただきました。ありがとう。綺麗ですね。なんかこのグラデーションがね、美しい。こちらグラデーションがすごい綺麗でしょう。で今日書いてくれたのは桜の聖母学院中学校の2年生の2人が書いてくれました。ありがとうございます。こうやってね、会社見学来て、はい、会社見学来たのに仕事をさせてしまうというでも楽しんでやってくださって、ありがとうございました。さあその紅葉情報でございますけれども、お隣那須、はい、こんなことになってるんだ。真っ赤ですね。真っ赤ですね。非常に美しい紅葉が、もうですね、お隣の栃木の山、こんな綺麗になってます。我々宮城も負けてないぞと。福島、ごめんなさい私たち福島ごめんなさい、福島です。はい、負けてないですよ。今何言ってんだ斉藤って何年前に戻っちゃいました。大丈夫ですか？すいません、宮城に昔住んでたものですから失礼しました、福島です。こちらでございます、はい、これは東連峰ですけども、はい、ラクダ山、錦繍のタペストリー、秋色が広がってます。そしてバンダイ東スカイラインもこんなに綺麗になった、はい、だからこの週末はですね、これバンダイ東スカイラインの上の方ですね、それから浄土平は美しくなると思います、はい、が天気がっていう、そういうところなんですよね。バンダイ東スカイライン来週行かれるといいと思います、さあ紅葉期シーズンはまだまだ台風シーズンでもあります。そうですね、台風なんですけれども、これちょっと皆さん聞いたことありますでしょうか。台風の進路の東側は危険半円、はい、西側は下降半円。これどういうことかというと、台風の東側っていうのは台風がですね移動する時の風、やっぱりほら新幹線のそば通るとすごく強い風吹くでしょ、あれと同じように台風の進路の風ってのがあるんですよ、東側、そしてこの台風に巻き込む風、これが相まってこっちはすごい強い風が吹く。さあ今回の台風22号でございますけれども、これ今朝のですね位置なんですが、八丈島は台風の西側だから下降半円なんです、ではもう一回ちょっとこちら見てみましょうか、青ヶ島という島があるんです、ここに、ここは危険半円ですよね。もっとですか。はい、
でこのが青ヶ島なんですが、非常に珍しい形していて、海底火山でできた島なんです。人口161人で、これ花崗岩塩であんなに強い風なのに危険半円だったらどうなるのか、青ヶ島実は気象観測データがないので被害がどれだけ出たかしかわからない。でこちらがですね、東京のですね災害対策本部の会議のですね資料なんですけども、こちらです。良かったことは、これ不幸中の幸いなんですが、今回死者行方不明者ゼロだった。よかったです。ところがなんです、建物被害は八丈島より多数の建物被害があるとの報告、八丈町より、青ヶ島も、建物被害ありとの報告ありで、こちら見てみましょうか。これね、電柱倒壊って書いてあるんですよ。電柱が青ヶ島で倒れちゃったっていう。だからそれぐらい、猛烈な風、多分50メートル台じゃなくて60メートル以上の風が吹き荒れたんじゃないかと思います。そして問題がこれライフラインなんですが、停電がまだですね続いております。青ヶ島はなんと通信が全て普通です。全て普通。これどういうことなのかというと、東京都からこういう情報が入ってるんです。海底の光ファイバーのケーブルが損傷しちゃった。だから全然もう通信できない、携帯も使えない。じゃあデータも来ない。データも来ない。だからスターリンク、衛星電話だけ使えるっていうことなので、だからこういう災害の時っていうのはやっぱり衛星電話っていうのは強いから、だから会社とかは衛星電話をバックアップとして使っておくっていう準備なんかもね、もしかしたらした方がいいのかもしれません。個人でも今安く契約できたりしますんでね。ということで22号の影響これだけ出ております。そして問題は23号なんです。発生しました。22号はこちら。23号はまだ渦としては発達していませんが、この後少しずつ渦が巻いてくると思います。じゃあこの後どうなるかなんですが、これ上空5000メートルの天気図で見てみると、2つの高気圧に23号挟まれてるんです。でこのちょうどね、高気圧の隙間、ここをね北上してくるんじゃないか、北上してくるんだけど、ここに偏西風流れてるから、大久保さん皆さん福島近づけてこれると思います？接近しないんですよね。だから接近、今回も22号同様福島県には接近はしてこないというふうに見ております。で明日の天気図なんですけれども、明日は前線も台風も遠いですよね。ただし湿った風がやっぱり吹きつけるので大崩れないんだけど、明日も天気パッとしないかなというところになります。じゃあ週末3連休はどうなのかというと、もう一回ちょっと天気図見てみましょうか。これがね、これが主役になりそう、ポイントはこちらになっております。週末3連休鍵を握るのは秋雨前線です。明日の天気の後詳しくお伝えします。まずは明日の天気、明日は大丈夫ですよ。裏磐梯会津山沿い最低気温が1桁になるんじゃないかと。そうですね、8度。そういう可能性が出ています。紅葉はこれで一気に進みそうですね。再来週あたりが裏磐梯いいと思います。中通り北部です。こちらもですね、飯舘とかでは朝今シーズン一番の冷え込み、昼は明日程よい涼しさですから、祭りの準備とかイベントの準備はかどるんじゃないかと思います。中通りの中部です。ただ明後日以降ね、どうも雨になりそうなんですよ。だから雨対策を考えながら準備をしてください。郡山は今が秋雨の季節です。10月上旬というのは年間の中で日照時間が最も少ないんですが、そんな中でも今年はさらに平年の6割しか晴れてない。だからいかに今年秋雨前線の活動が活発かっていうのが分かると思います。明日もパッとしません。中通り南部、午前は青空もありますけれども、午後はちょっと雲が多くなりそうですね。昼は、快適な陽気、何するにもいい陽気になりそうです。何でも日和です。浜通りです。台風のうねりが明日も残りそうです。今日相馬から強風でね漁できなかったんですが、明日は高波でちょっと難しいかなと思います。さあこの週末はこちらのイベント多いんじゃないでしょうか。秋だから運動会。いいですね。土曜日の天気気になります。息子の幼稚園の運動会、気合が入っているので午前中だけでも晴れますように。どうでしょうか。3連休の天気見てみましょうか。11日土曜日、秋雨前線が伸びてきます。昼前からしとしと雨、午前中なんとか運動会できるかな。日曜日も前線が近くなんで北部会津中心に弱い雨降ったりやんだり。そして月曜日の予報が変わりました。23号直接的な影響ないんですが、湿った空気の影響でしとしと雨にまとめるとこうなります。
3連休は行楽台無し天気。雨の3連休。日曜日がなんとか闇間多いからなっていうところはありますけれども、ぐずつきます。一個はこちら。休み前、洗濯山を崩す朝。ソラネットでした。